ここからは私たちロゼリアがステージを届けるわ。早速だけどメンバー紹介いくわよ。まずはギター氷川さよ。次はベース今井梨沙。ドラム宇田川亜子。キーボード白金凛子。そして我らがボーカル湊ゆきだ。海外でのフェス出演は初めてじゃないけど、なんだかちょっと緊張しちゃうね。きっと初めましての方もたくさんいらっしゃるんじゃないかな。確かに。じゃあみんなに聞くね。ロゼリアのこと初めて見る人。ロゼリア。Thank you. Nice to meet you too, bro. じゃあロゼリアのことをご存知の方はどれくらいいるんだろう。フーレディノースロゼリア。 Thank you. ありがとう。ありがとう。それにしても会場めちゃくちゃ広いね。みんなに楽しんでもらえるように熱いセコリ持ってきたよ。セコリストイズソーハいつかアメリカで単独ライブもしてみたいなって思ってます。I want to do a solo show in the US someday. そうですね。今日はロゼリアという名前だけでも覚えて帰ってください。Please remember the name ロゼリア。改めて海を越えてこの遠い地でロゼリアの音楽を届けられることとても嬉しく思うわ。この後も最高に熱い声を聞かせて。ブラックシャート。「
羽ばたく